では乾杯。やりますか。あ、違う、こや、こや、こや。もう一回やわ。もったもった。こ
く煮るやつや。別にいいかな。結構もうついてるな。10分で OK にしようかな。これ実はスノーピークの定番商品だけど、もう売ってないね。お、見えてきた。ああ、綺麗や。いいね。
抜けない。初めてフェザースティック作ってみる。花が咲いたようになってほしい。いいよ。いいよ。いいよ。いいね。